皆さんこんにちは、今井麻耶です。私は今オールスターゲームが行われる富山市総合体育館に来ています。今回はオールスターに選ばれた選手の皆さんに密着してスター選手の素の姿をたっぷりとお伝えしたいと思います。それではスタート。はい、いかがですか。いや、すごく楽しみです。波里クッキングからいいパスをもらって、はい、一緒に決めたいと思いますけど、しっかりもう髪型作ってきた。オールスター仕様ですか。はい、まあ、それに向けて今シーズンもこれにしようかなと。ずっと今日のために準備してきたんです、この髪型で。みんなは多分気がついてなかった。俺は気がついてましたけど、いや、もう出来完成してますね。ババ選手絶対ダンクさせないっていうのだけは徹底して試合みたいな。絶対ダンクするっておっしゃってましたよ。 FRC でも絶対ダンクです。今日最後の締めの言葉を担当されると聞いたんですが。そうみたいですね。マジかよと思いましたけど、まあ去年ね、熊本です、まあ、僕の大学の先輩でもある小林選手がしっかり締めてたんで、まあ、東海大しっかりしてるぞと、しっかりリクさんにも届けれるようにしっかり締めたいなと思います。オールスター当日です、いかがですか。緊張してます。緊張されてます。はい、緊張してます。何か貢献してください、狙いを。レイアップシュートですか。基本的なところから見せていこうと。はい、まずは基礎からいこうかなと思います。社長、社長。じゃあ、インタビュー行きましょう。インタビュー行きましょう。一緒にやります。じゃあ、インタビュー。スリーポイントコンテスト、意気込み教えてください。意気込みは、まあ、恥ずかしくない点数になります。10点以上。お、オールスターです。いかがですか。めっちゃ起きておかっか。気合い入れて頑張ります。スリーポイントコンテスト、ライバルたくさんいます。コンテストの時誰かってやつなんで、しっかり優勝狙いたいと思いますね。頑張ってください。はい、パフォーマンスを楽しみにしてます。
しいです、まあ、めったにこういうこともないし、まあ、年に一度の、まあ、言ったらお祭りみたいなので、ね、とても楽しいです頑張ってるバスケットライブ。